2対0と F ・マリノスが2点をリードしています。さあこの位置でダンザキスルーパス通ってシュートを決めた。 F ・マリノスが3点目。一平篠塚止めてからね、左足のシュート早かったですね、まあ、ただダンザキ選手のところですかね、あそこでこうミスをするとね、このプロのレベルだとね、決定的なシーン作られちゃいますね。篠塚はルヴァンカップ2ゴール目ということになりました。いやここね、パスを出す選択がね、2つ荻原選手ですよね、ここね。そうですね、ここのボールも良かったですし、止めてからも早かったですね。はい、ここ大木原のこのスルーパスから一平篠塚もらってすぐ打ちました。これで3対0、試合の主導権を F ・マリノスが握ります。いや